本滴を作りたいと思います。袋に入れます。フリフリダンス。ニンニク買ったのに入れるの忘れちゃった。多分タレに入ってるよね。ニンニク入ってるのかな。この中に入れちゃう。入れてみた。30%。完成。いただきます。わあ、もうかぶりつくねこれ。うまっ。ブッリブリ。
熱っ。油も美味しい。雨がめっちゃ降ってきたよ。やばい。晴れろー。雨をやめー。すごい降ってるよ。小雨は降っていますが、行ってまいる。
慣れた。たぬきご飯。いただきます。うん。うまっ。うん。おいしい。お腹空いてた。ゼリーメスパークリンググレープ、冷やして10回以上振って。なんか懐かしくて買っちゃいました。これ硬い。よし、出してみます。おお、すごい。こんな感じ。乾杯。うん。結構ちゃんと結構ちゃんと炭酸。うん。うまっ。昨日買ったレンコンチップス。大きい。うん。うまっ。うんうんうん。